こんばんは、こんにちは、おはようございます。おやすみなさい。趣味迷走中です。今メインで使ってるスマホがこれなんですけど、こんな感じで縦線が入るようになっちゃいました。一応ショップとかにも行ったんですけどね、もうこの修理より買い替えでしょみたいなこと言われて、さらに今 UQ モバイルって出てますけど、au に変えようかなと思って相談したんですけど、ね、なんか、au 高いっすね、やっぱりって言ったら、なんか、店員さんに、何この貧乏人みたいな目で見られて、ちょっと恥ずかしくて慌てて帰っちゃいました。ほんまに。あんな目で見られたのはちょっと久しぶりでした。でもまあまあ、ね、お世話になってるお店なんで、また行ってみたいと思います。でも、ちょっと最近の中古のスマホはね、高いんで、中古のスマホじゃないや、新品のスマホは高いんで、中古のスマホで済ませようと思います。これが5の3なんで、5の4ぐらいを買えればなと思っております。はい。そんな感じです。ちょっと、もう1年使おうと思ってたのに、ここで壊れるとはショックでした。はい。それでは、失礼します。OK、Google デバイスのセットアップ。